レッスン1、新しい携帯電話の電源を入れるには？やあ、アンナ、新しい携帯電話の電源を入れる方法がわからない。手伝ってくれる？もちろん、ジョン。まず、携帯電話の側面または上部にある電源ボタンを探します。見つけた。今、私は何をすべきか。電話機が振動するか画面が点灯するまで、電源ボタンを押し続けます。ああ、なるほど。今からやってみるよ。電話の電源は入った？はい、そうでした。画面がライトアップされました。よくやった、ジョン。これで、新しいスマートフォンを使い始めることができます。ありがとう、アンナ。ご協力に感謝します。教訓に、犬はお腹が空いている。アンナ、見て。犬がボールの中のものを食べている。ああ、お腹が空いているに違いない。何に餌をあげてるの？ドッグフードを食べています。犬用に特別に作られています。特定のブランドやフレーバーですか？はい、ハッピーポーズという人気ブランドです。これはチキンフレーバーです。犬はそれを楽しんでいますか？はい、本当に気に入っているようです。食べながら尻尾を振っています。それは良い兆候です。犬には美味しいに違いない。私もそう思います。子供たちが楽しんで食べられる栄養価の高い食べ物を与えることが大切です。間違いなく。また、犬が飲むための新鮮な水も必ず用意してください。絶対に。いつも近くに水を入れたボールがあるか確認するよ。それは素晴らしいです。犬は特に食後に水分補給をする必要があります。私も同感です。彼らの基本的なニーズに気を配り、バランスの取れた食事をとることが重要です。どのくらいの頻度で犬に餌をあげますか？私は通常1日2回、朝と夕方に1回給仕します。それは良いスケジュールのようですね。定期的な給仕時間は犬のルーチンを確立するのに役立ちます。はい、食欲と消化を維持するのに役立ちます。犬に餌をやるときに考慮すべきことは他にありますか？そうですね。犬種や年齢に応じた推奨分量を守ることが大切です。それは本当です。食べ過ぎや過小給は健康上の問題を引き起こす可能性があります。まさに。私はいつも獣医師に相談して、適切な量の食事が提供されていることを確認しています。それは責任あるアプローチです。専門家の助言を求めることは常に良いことです。犬が健康で幸せでいられるようにしたいです。素晴らしいよ。ジョンケンはあなたの気遣いと配慮に感謝していると思います。ありがとう、アナ。ケムクジャラの友達の面倒を見るのは嬉しいよ。それはわかるよ。ペットは私たちの生活にたくさんの幸せと仲間をもたらします。彼らは確かにそうします。それは私たちが動物の友達と共有する特別な絆です。さて、良い仕事を続けてください、ジョン。その犬は君がいてラッキーだ。そうするよ、アンナ。優しい言葉をかけてくれて、犬の食事の時間について話してくれてありがとレッスン3、ピアノの弾き方を学ぶ。う。アンナ、ピアノを習おうと思ってたんだ。楽しい楽器みたいだね。いいアイディアだね、ジョン。ピアノを弾くのは素晴らしい趣味だ。
どこから始めればいいの？初心者におすすめなことはありますか？ピアノの先生を探すか、音楽学校のレッスンに申し込むことをお勧めします。彼らは基本を教えてくれ、強固な基盤を築くのを手伝ってくれます。それは理にかなっています。近くの先生や音楽学校を探してみるよ。楽譜を読むことを学ぶことは、ピアノを弾くために不可欠なスキルです。これは音楽言語のようなもので、理解しておく必要があります。楽譜を読むのは難しそうに聞こえますが、私は挑戦するつもりです。練習して、時間が経てば上達するよ。それがスピリットだ、ジョン。練習すれば、楽譜を読むのがより快適になるだろう。初心者におすすめの練習問題や曲はありますか？初心者の方は、手の強調と指の力に焦点を当てた簡単なエクササイズから始めるのが良いでしょう。また、初心者向けの曲を学んでみて、楽しく魅力的なものにすることもできます。初心者向けのエクササイズや練習用の曲を必ず見つけておきます。特におすすめはありますか？初心者の定番の練習の一つが音階を演奏することです。指のコーディネーションに役立ちます。曲としては、まず、トゥインクル、リトルスターが人気です。練習ルーチンに必ずスケールとトゥインクル、リトルスターを追加します。提案してくれてありがとう、アナ。どういたしまして、ジョン。毎日ほんの数分であっても、定期的に練習することを忘れないでください。ピアノのスキルを向上させるには、一貫性が鍵となります。それを心に留めておくよ。この音楽の旅を始めて、時間が経つにつれて自分の進歩を見ることができてワクワクしています。私もワクワクしているよ、ジョン。ピアノを弾くことはたくさんの喜びと充実感をもたらすことができます。プロセスを楽しんでください。そうするようアンナ。励ましとアドバイスをありがとう。いつかお気に入りの曲をピアノで弾くのが待ちきれません。どういたしまして、ジョン。私はあなたを信じている。練習を続けなさい。そうすれば音楽の目標を達成できるでしょう。レッスン4、私の猫を見たことがありますか？アンナ、私の猫を見たことがありますか？彼女はどこにも見つからない。ああ、いや、ジョン。最後に彼女を見たのはいつ？午前中に彼女に会ったが、その後彼女は姿を消した。一緒に家を探しましょう。猫は時々思いがけない場所に隠れることがあります。いいアイディアだ。キッチンを探している間、リビングを確認しておきます。彼女が台所にいるのを見かけない。多分彼女はベッドの下か家具の後ろに隠れてるの？寝室に行って彼女がいるか確認するよ。運がいいかい、ジョン？いいえ、彼女は寝室にもいません。彼女はどこにいるんだ？猫は隠れる小さなスペースを見つけるのがとても上手です。猫のように考えて、居心地の良い場所を探しましょう。あなたの言う通りだ。多分彼女はクローゼットの中かカーテンの後ろにいるのでしょう。彼女の気配は？彼女を見つけた。彼女はクローゼットの居心地の良い隅に丸まっていた。ほっとしました。猫は快適な昼寝場所を見つけるのが大好きです。彼女が無事でよかった。心配になってきた。猫が見当たらないときは、隠れ場所をすべて確認しておくと良いでしょう。それは次回のために覚えておきます。アンナ、
助けてくれてありがとう。問題ないよ、ジョン。彼女を見つけてよかった。猫はいたずら好きだ。彼らは間違いなく私たちを驚かせてくれます。彼女が戻ってきて嬉しいよ。彼女に愛されていることを知らせるために、もう少し抱きしめてください。絶対に。彼女はすべての愛と注意に値する。レッスン後、水を沸かす必要がある。アンナ、水を沸かさないとやり方はわかるかい？はい、ジョン。お湯を沸かすのはとても簡単です。まず、やかんや鍋に水を入れます。どのくらいの水を入れるべきですか？必要な沸騰した水の量によって異なります。必要に応じて記入してください。わかった。次のステップは何だ？ケトルまたはポットをコンロまたは電気バーナーに置きます。今コンロをつけるべきですか？はい、ノブを中火または強火に設定してください。それから水が温まるのを待ってください。気泡ができて表面に浮き上がるのが見えるでしょう。沸騰するのに通常どれくらい時間がかかりますか？状況は様々ですが、通常、水が沸騰するまでに数分かかります。沸騰したらどうすればいいの？水が沸騰したら、ストーブの電源を切るか、鍋を熱源から取り出します。使用する前に冷えるのを待つ必要がありますか？はい、使う前に沸騰したお湯を冷やすことが重要です。お湯は危険です。冷却プロセスをスピードアップするにはどうすればいいですか？沸騰したお湯を耐熱ピッチャーやグラスなどの別の容器に移すと、冷えやすくなります。それはいい考えだ。沸騰したお湯について他に知っておくべきコツは？煮沸には清潔な飲料水を使用することが重要です。また、事故や火傷を防ぐため、沸騰したお湯は常に注意して取り扱ってください。それを心に留めておくよ。安全第一。アドバイスありがとう、アンナ。どういたしまして、ジョン。お湯を沸かすことはキッチンの基本技で、いろんな用途に役に立つ。ご指導ありがとうございます。今では、必要な時にいつでも自信を持って水を沸かせることができます。それは嬉しいよ、ジョン。安全を確保して、沸騰したお湯を使って楽しんでください。そうするよ、アンナ。改めて、ご協力ありがとうございます。レッスン6、運転免許試験が近づいています。アンナ、運転免許試験が間近に迫っていて、緊張してる。集中するためのコツは？心配しないで、ジョン。あなたの神経はよくわかります。集中する一つの方法は、勉強スケジュールを立て、それを守ることです。それは良い考えのように思えます。どれくらいの頻度で勉強すればいいの？知識とスキルを磨くために、毎日1時間程度の定期的な練習セッションを目指してください。スケジュールを立て、勉強のための時間を取っておきます。他に何ができる？騒音や電子機器などの邪魔にならない、静かで快適な勉強場所を見つけましょう。それは理にかなっています。平和な学習環境を作ります。試験中も集中力を保つのはどうですか？深呼吸のエクササイズは、心を落ち着かせ、
集中力を高めるのに役立ちます。試験前と試験中は、ゆっくりと深呼吸をしてください。落ち着いて集中できるように、深呼吸を忘れないようにします。他に何か？視覚化は役に立ちます。目を閉じて、自信を持って運転し、試験を無事に終える自分を想像してみてください。自分がスムーズに運転して試験に合格することをイメージします。素晴らしいテクニックのように思えます。具体的に取り組むべき分野はありますか？道路のルール、交通標識、信号に注意してください。車線変更や駐車など、一般的な運転操作に慣れておきましょう。それらの分野を詳しく調べます。練習も大切ですよね。絶対に。免許を持った大人と一緒に定期的に運転の練習をし、難しいと思う分野に集中してください。必ずたくさん練習するよ。自信をつけることがすべてです。試験当日の直前に何かアドバイスはありますか？試験前にぐっすり眠り、健康的な朝食をとり、試験会場に早めに到着して、直前のストレスを軽減してください。睡眠を優先して栄養たっぷりの朝食をとります。時間厳守も重要です。アンナ、アドバイスありがとう。どういたしまして、ジョン自身には準備が必要だということを忘れないで。自分を信じて、運転免許試験で頑張ってください。アンナ、あなたのサポートと励ましに感謝します。頑張って、前向きな気持ちで試験に臨みます。レッスン7、あなたの故郷はどこですか？アンナ、あなたの故郷はどこ？そのことについてもっと知りたいです。私の故郷はオークビルという小さな町です。カリフォルニア州にあります。ああ、それは素敵ですね。オークビルは何で有名ですか？オークビルは美しいブドウ園とワイナリーで知られています。ワイン愛好家に人気の場所です。それは風光明媚な環境になるに違いありません。オークビルには他に注目すべきアトラクションはありますか？はい、ユニークなショップ、レストラン、アートギャラリーが並ぶ魅力的なダウンタウンエリアもあります。探索するには絶好の場所です。私は新しい場所を発見することを楽しんでいます。オークビルのコミュニティはどのような感じですか？オークビルのコミュニティはとても親密でフレンドリーです。人々は自分たちの町に誇りを持ち、地元企業を支援しています。結束の固いコミュニティの一員であることはいつだって素晴らしいことです。オークビルには毎年恒例のイベントやフェスティバルはありますか？はい、オークビルでは毎年ワインフェスティバルが開催され、訪問者は地元のブドウ園の様々なワインを味わうことができます。楽しく活気のあるイベントです。それは素晴らしいフェスティバルのようですね。オークビルを特別なものにしているものは他にありますか？オークビルは美しい風景となだらかな丘に囲まれています。ハイキングやサイクリングなどのアウトドアアクティビティに最適な場所です。私は自然の中で時間を過ごすのが大好きです。オークビルは訪れてみたい場所のようですね。試してみるべき地元の珍味や料理はありますか？オークビルは産地直送の料理で知られています。新鮮な地元の食材や職人技のチーズをぜひお試しください。考えているだけでお腹が空いてきます。オークビルは住むには素晴らしい場所のようだね。共有してくれてありがとう、アンナ。どういたしまして、ジョン故郷について話せて光栄です。もし訪れたら、喜んで案内しますよ。
レッスン8、この街には素晴らしいナイトライフがあると聞きました。アンナ、この街には素晴らしいナイトライフがあると聞きました。経験したことがありますか？はい、ジョン。ここのナイトライフは素晴らしいです。エンターテイメントや楽しみのオプションはたくさんあります。ワクワクしますね。夜に行くのに人気の場所はどこですか？活気のあるクラブ、バー、ラウンジがあり、ダンスをしたり、ライブ音楽を聴いたり、友達とドリンクを楽しんだりできます。私はあまりダンサーではありませんが、生演奏を聞きたいです。特におすすめはありますか？ダウンタウンには、才能ある地元のミュージシャンが出演する居心地の良いジャズクラブがあります。リラックスして音楽を楽しむには絶好のスポットです。私はいつもジャズの生演奏を体験したいと思っていました。私を仲間に入れてください。他にユニークなナイトライフ体験はありますか？街のスカイラインの素晴らしい景色を望むヤガミバーもあります。リラックスして雰囲気を味わうのに最適な方法です。それは素晴らしいですね。屋上の景色が好きです。これらの場所は夜遅くまで営業していますか？はい、その多くは夜遅くまで営業しているので、早朝までナイトライフを楽しむことができます。それに応じて夜の計画を立てないといけない。安全についてはどうですか？一般的に夜間に外出しても安全ですか？周囲に注意し、必要な予防策を講じることは常に重要です。明るい場所を選び、信頼できる友達と出かけましょう。もちろん安全第一です。思い出させてくれてありがとう。街の活気に満ちたナイトライフを探索するのが待ちきれません。どういたしまして、ジョン。きっと楽しい時間を過ごせるよ。自分のペースで責任を持って楽しむことを忘れないでください。絶対に。思い出に残る、責任ある夜を過ごせるようにするよ。洞察力をありがとう、アンナ。問題ないよ、ジョン。素晴らしい時間を過ごして、街の活気に満ちたナイトライフを最大限に活用してください。レッスン9、オンラインショッピングはよくしますか？アンナ、オンラインショッピングはよくしますか？はい、ジョン。オンラインショッピングは便利で、様々な選択肢があります。私はそれを試してみようと思っていました。オンラインショッピングの仕組みは？ウェブサイトやアプリを閲覧し、必要なアイテムを選択してカートに追加し、チェックアウトに進みます。個人情報や支払い情報をオンラインで入力しても安全ですか？評判の良いオンラインストアには、情報を保護するための安全な支払いシステムがあります。安全なチェックアウト方法を探し、購入前にレビューを読んでください。それは心強いですね。オンラインショッピングには何かメリットがありますか？間違いなく。オンラインショッピングでは、自宅にいながらにして価格を比較したり、レビューを読んだり、買い物をしたりできます。便利そうですね。何か欠点はありますか？場合によっては、購入前に商品を試すことができず、配達が遅れることがあります。返品ポリシーも確認することが重要です。それを心に留めておくよ。オンラインで一番お得な情報を見つけるコツはありますか？割引コードを探したり、ニュースレターにサインアップしたり、お気に入りの店舗のソーシャルメディアアカウントをフォローしてプロモーションやセールを受けたりできます。良いヒント。配送には通常どのくらい時間がかかりますか？店舗や配送方法によって異なります。
迅速な配送オプションを提供するものもあれば、時間がかかるものもあります。注文する前に配達予定日を確認します。満足できない商品を返品することはできますか？多くのオンラインストアには返品ポリシーがあります。それらをよく読んで、返品プロセスとそれに関連する費用を理解してください。返品ポリシーを必ず読んでおきます。初心者のオンラインショッパーに他に何かアドバイスはありますか？信頼できる有名なウェブサイトやストアから始めましょう。商品説明を読み、サイズ表やカスタマーレビューを確認して、情報に基づいた意思決定を行いましょう。スムーズなオンラインショッピング体験を実現するために、これらの措置を講じます。アンナ、ご指導ありがとうございます。どういたしまして、ジョンオンラインショッピングをお楽しみください。他にご不明な点がございましたら、お気軽にご尋ねください。レッスン10、新しいテレホンカードを購入する必要があります。アンナ、新しいテレホンカードを買わなくちゃ。何かおすすめはありますか？承知しました、ジョン。どんなテレホンカードをお探しですか？前払い？それとも後払い？プリペイドテレホンカードが好きです。出費を抑えたい。それは理にかなっています。特定のモバイルネットワークや信頼できるプロバイダーをお探しですか？好みはありません。十分な保証範囲と手頃な料金が提供されている限り。その場合は、様々なプロバイダーの人気のあるプリペイドプランをチェックして比較することをお勧めします。プランを比較するにはどうすればいいですか？考慮すべき特定の要素はありますか？通話許容量やデータ許容量、有効期間、国際電話オプション、データロールオーバーやボーナスクレジットなどの追加特典を探してください。計画を比較するときは、これらの点を念頭に置いておきます。訪問すべき特定の店舗やウェブサイトはありますか？主要なモバイルネットワークプロバイダーのウェブサイトにアクセスするか、テレホンカードを販売している近くの店舗に行くことができます。それは役に立ちます。プランを選んだら、テレホンカードを有効にするにはどうすればいいですか？アクティベーションプロセスは異なる場合がありますが、通常、オンラインまたは特定の番号に電話することで、提供された指示に従ってカードを有効にできます。必ず指示に注意深く従うよ。クレジットを使い果たした場合、後でプリペイドカードにチャージすることはできますか？はい。ほとんどのプリペイドカードでは、クレジットのチャージやチャージが可能です。オンライン、モバイルアプリ、または認定店舗で行うことができます。それは便利です。クレジットがなくなるたびに新しいカードを買う必要はない。知っておくべき隠れた手数料はありますか？プロバイダーによっては、接続料金やサービス料などの追加料金がかかる場合があります。利用規約を読んで、発生する可能性のある費用を把握してください。不測の事態を避けるため、利用規約をよくお読みください。アドバイスありがとう、アンナ。どういたしまして、ジョン、あなたのニーズに合った適切なテレホンカードを見つけていただければ幸いです。他にご不明な点がございましたら、お気軽にご尋ねください。レッスン11、格安航空券を探しています。アンナ、旅行を計画していて、安い航空券を探しています。何かアドバイスはありますか？絶対に、ジョン。安い航空券を見つけるには、ある程度の調査と柔軟性が必要です。手頃な価格の航空運賃の検索はどこから始めればよいですか？まず、様々なオンライン旅行ウェブサイトをチェックして、様々な航空会社の価格を比較します。
航空会社のウェブサイトから直接予約するべきですか、それとも第三者のウェブサイトを使うべきですか？どちらのオプションも実行可能です。サードパーティーのウェブサイトで特別割引が提供されることもありますが、航空会社のウェブサイトでも価格を比較すると良いでしょう。それは理にかなっています。フライトが安くなる傾向がある特定の日や時間帯はありますか？一般的に、平日のフライトと早朝または深夜の出発便は、ピーク時の旅行時間よりも安い傾向があります。旅行の計画を立てるときには、そのことを心に留めておきます。航空券の価格に影響する要因は他にありますか？はい。時期、目的地の需要、どのくらい前に予約するかなどの要素もチケットの価格に影響します。旅行日を柔軟に決めて、事前に予約するようにします。特別なプロモーションや割引を見つけるためのヒントはありますか？航空会社のニュースレターに登録し、ソーシャルメディアアカウントをフォローし、運賃アラートを設定して、プロモーションや割引運賃の最新情報を入手してください。常に最新情報を入手し、特別オファーを利用するようにします。注意すべき隠れた手数料はありますか？はい。手荷物料金、座席指定料、フライト変更手数料などの追加料金にご注意ください。利用規約をよくお読みください。予期しない料金が発生しないように、利用規約を再確認します。アンナ、ヘッドアップしてくれてありがとう。どういたしまして、ジョン航空券のお得な情報が見つかるといいな。素晴らしい旅を。レッスン12、夏の仕事に就こうと思っています。アンナ、夏の仕事に就こうと思ってるんだ。何か提案は？いい考えだね。ジョン夏の仕事にはたくさんの選択肢がある。どんな仕事に興味がありますか？私は様々な機会に心を開いています。学生によくある夏の仕事にはどのようなものがありますか？ライフガード、キャンプカウンセラー、小売店員、さらにはレストランのスタッフとして働くことを検討することもできます。それらは面白そうですね。夏季の求人はどうやって探せばいいの？オンラインの求人掲示板や地元の新聞を確認したり、お住まいの地域の企業を訪問して、夏の求人について問い合わせたりできます。夏の仕事に応募するときに履歴書やカバーレターを用意すべきですか？たとえそれがあなたのスキルや経験を強調する単純なものであっても、履歴書を用意しておくのは良い考えです。自分の資格を紹介する履歴書の作成に取り組みます。就職の面接で役立つコツはありますか？きちんとした服装をして、時間厳守で、仕事に関するいくつかの質問に備えてください。また、面接では自分の強みや熱意をアピールしましょう。必ずプロのような服装をして、熱意を示しましょう。夏の仕事で何時間働けますか？時間数は仕事や雇用主によって異なります。パートタイムの時間を提供する仕事もあれば、フルタイムの仕事もあります。求人を受け入れる前に、自分の空き状況や希望を検討します。自分の研究分野に関連する夏季の仕事を見つけることはできますか？特に何か特定のことを勉強している場合は可能です。自分の研究分野に合ったインターンシップやエントリーレベルのポジションを探しましょう。それは素晴らしいことです。関連する経験を積むことは有益だろう。検討すべき認定資格やトレーニングはありますか？ライフガードや子供との仕事など、一部の仕事では特定の資格や訓練が必要な場合があります。事前に職務要件を確認してください。
職務要件を満たしていることを確認するために、必要な資格やトレーニングについて調査します。アンナさん、アドバイスありがとうございます。どういたしまして、ジョン夏の就職活動で頑張ってください。きっと素晴らしい機会が見つかると思います。レッスン13、人材管理の経験はありますか？アンナ、人事管理の経験はありますか？はい、ジョン。前職でチームを管理した経験があります。それは印象的です。効果的な人材管理に必要な主なスキルにはどのようなものがありますか？コミュニケーション、リーダーシップ、問題解決、そしてチームメンバーのモチベーションを高め、サポートする能力が不可欠です。チーム内の対立にはどのように対処していますか？紛争に早期に対処し、双方の意見に耳を傾け、オープンで敬意のあるコミュニケーションを促進して解決策を見つけることが重要です。それを心に留めておくよ。チームメンバーのやる気を引き出すにはどうすればいいの？自分の功績を認め、フィードバックやサポートを提供し、前向きな職場環境を作ることで、チームメンバーのモチベーションを高めることができます。それは素晴らしいアプローチのように思えます。以前、難しい社員と接したことがありますか？はい、難しい従業員への対応は人事管理の一部です。それには忍耐と理解、そして専門的に問題に対処することが必要です。チームメンバーが共通の目標に向かって取り組んでいることを確認するにはどうすればよいでしょうか？明確な目標を設定し、期待事項を伝え、協力的な環境を育むことで、チームメンバーが共通の目標に向かって歩調を合わせることができます。業績評価についてはどうですか？それらを効果的に実施するにはどうすればよいか？業績評価には、建設的なフィードバックを提供し、目標を設定し、改善と成長の分野についてチームメンバーと話し合うことが含まれます。なるほど。ピープルマネジメントで直面している課題はありますか？チームや状況はそれぞれ異なるため、課題は様々です。一般的な課題には、士気の維持、対立への対処、多様な人格の管理などがあります。かなり難しいことも想像できます。ピープルマネジメントのキャリアに興味がある人に何かアドバイスはありますか？対人スキルとコミュニケーションスキルを磨き、プロジェクトを主導し管理する機会を探し、経験豊富なマネージャーから学びましょう。私はそれらのスキルの開発に取り組みます。アンナ、あなたの洞察と経験を共有してくれてありがとう。どういたしまして、ジョンピープルマネジメントについて他に質問があれば、遠慮なく聞いてください。レッスン14、メキシコシティに行ったことはありますか？アンナ、メキシコシティに行ったことある？はい、ジョン。数年前にメキシコシティを訪れました。活気にあふれ、文化的にも豊かな街です。それは素晴らしいですね。メキシコシティで必ず訪れるべき場所はどこですか？メキシコシティでは、歴史的中心部、チャプルテペック公園、フリーダカーロ博物館、ソチミルコなどが人気です。私はそれらの場所を必ず訪ねるつもりです。食べてみるべき郷土料理はありますか？タコスを食べなきゃ。美味しくてメキシコ料理の定番です。また、本格的なストリートフードもお見逃しなく。タコスは魅力的に聞こえます。注意すべき安全上の懸念事項はありますか？他の大都市と同様に、常に注意を払い、周囲に注意することが重要です。
孤立した場所を避け、必要な予防策を講じてください。そのことを念頭に置いて警戒を怠らないつもりです。メキシコシティの公共交通機関はどのようになっていますか？メキシコシティには地下鉄やバスを含む広範な公共交通機関があります。市内を移動するには便利な方法です。それは知っておくと良いことです。知っておくべき特定の文化的慣習やエチケットはありますか？メキシコ人は一般的に温かくフレンドリーな人々です。握手やハグで挨拶するのは礼儀正しいです。また、基本的なスペイン語のフレーズもいくつか覚えましょう。スペイン語をブラッシュアップして、現地の習慣を尊重するつもりです。メキシコシティを訪れるのに良い時期はありますか？年間を通して気候はおおむね穏やかですが、春と秋は訪れるのに快適な季節です。夏は暑く、冬は夜になると肌寒くなることがあります。それなら春か秋に訪問を計画します。地元の市場での交渉や価格交渉について何かアドバイスはありますか？地元の市場では交渉が一般的です。まず、より低い価格を提示し、相互に合意した価格に達するまで交渉する準備をしてください。やってみて、交渉力を試してみるよ。ヒントをありがとう、アナ。どういたしまして、ジョンきっとメキシコシティを探索して、素晴らしい時間を過ごせると思います。他にご不明な点がございましたら、お気軽にご尋ねください。レッスン15、昨日の夜、バスケットボールの試合を見ましたか？アンナ、昨日のバスケの試合見た。すごく激しかったよ。はい、ジョン。画面から目が離せなかった。とてもエキサイティングな試合だった。選手たちは素晴らしかった。彼らのスキルとチームワークがフルに発揮されました。特に印象に残ったのは、第3クォーターのあの素晴らしいダンクでした。観客はみんな立ち上がった。ああ、あなたがどの瞬間のことを話しているのか正確に分かっています。あのダンクはこの世のものとは思えなかった。きっとリプレイされるよ。ブザーのスリーポインターはどう？彼らのチームの勝利を決めたのは、ゲームを変えるようなショットでした。絶対に。みんなに畏敬の念を抱かせたクラッチショットでした。中に入ると群衆は歓声を上げた。アリーナのエネルギーは信じられないほどだったに違いありません。その興奮はテレビでも感じることができた。電動でした。ファンは試合中ずっと唱え、応援していました。素晴らしい雰囲気を醸し出しました。このような瞬間から、バスケットボールがさらに好きになります。情熱と激しさは他に類を見ません。これ以上は同意できませんでした。バスケットボールには人々を結びつけ、忘れられない瞬間を作り出す方法があります。このゲームで好きな選手はいますか？一つだけ選ぶのは難しいです。各選手はそれぞれ異なる方法で自分のスキルを披露しました。彼ら全員がスリリングな試合に貢献しました。それは本当です。このゲームをとても思い出深いものにしたのは、共同の努力でした。次の試合が待ちきれません。もっとエキサイティングなプレーと忘れられない瞬間を楽しみにしています。私も、ジョン見逃さないようにしよう。また素晴らしい対決になるだろう。絶対に。ポップコーンを用意して、ゲームのすべての瞬間を楽しみます。計画のようですね。次の爽快なバスケットボール体験に備えましょう。
教訓16、最近、汚染がどれほどひどくなっているかに気づきましたか？アンナ、最近汚染がどれほどひどいか気づきましたか？はい、ジョン。かなり心配です。空気の質が悪化しているようだ。汚染の主な原因は何だと思いますか？産業排出、車両の排気ガス、不適切な廃棄物処理などの要因が汚染の一因となっています。それが私たちの環境と健康に与える影響を見るのは悲しいことです。間違いなく、汚染は生態系と人間の幸福の両方に悪影響を及ぼす可能性があります。汚染を減らすために個人としてできることはありますか？絶対に。まず、エネルギーを節約し、公共交通機関を利用し、適切な廃棄物管理を実践することから始めることができます。日々の習慣を少し変えるだけで違いが生まれます。そうなんです。環境保護に関しては、あらゆる努力が重要です。汚染に対処するための政府の取り組みや政策はありますか？多くの政府は排出基準や汚染防止対策など汚染を減らすための規制やプログラムを実施しています。それを聞いて心強いです。個人、コミュニティ、政府間の協力が不可欠です。絶対に。汚染と効果的に戦うには集団行動が必要です。啓発キャンペーンは、汚染を減らすことの重要性について人々を教育するのに役立つと思いますか？はい、意識を高めることは不可欠です。教育と情報によって、個人はより環境に優しい選択をするように促すことができます。情報を広め、他の人たちにもこの取り組みに参加してもらうことが重要です。間違いなく。私たちはみんな、より清潔で健康的な環境を提唱する役割を果たすことができます。模範を示して行動し、自分たちの生活における汚染を減らすための意識的な選択をしましょう。素晴らしい考え方だね。尽力を合わせれば、地球に良い影響を与えることができます。私は自分の役割を果たすことにやる気がある。よりクリーンで環境に優しい未来に向けて取り組みましょう。これ以上は同意できませんでした。私たちの惑星は私たちが気遣い、注意を払うに値する。レッスン17、母の日に何か予定はありますか？アンナ、母の日に何か予定ある？はい、ジョン。今日は母と過ごして、母にどれだけ感謝しているかを伝えるつもりです。それは素晴らしいです。どんな風に祝う予定なの？彼女をブランチに連れ出し、心のこもった贈り物をしようと思っています。それは素敵なお祝いの方法のように思えます。どんな贈り物をしようと考えていますか？彼女にスパギフト券をもらうことを考えています。彼女はリラックスして甘やかすのにふさわしい。それは素晴らしいアイディアだ。お母さんにはいつも特別なケアとリラクゼーションが必要です。絶対に。母の日は私たちのためにたくさんのことをしてくれますし、母の日は感謝の気持ちを伝えるのに最適な日です。私も同感です。母親への愛と感謝を示すことは重要です。お母さんのために何か特別なことを計画してるの、ジョン？はい、ベッドでの朝食と私の愛と感謝を表す手書きのカードで彼女を驚かせたいです。それは心のこもったジェスチャーです。彼女はきっと感謝するよ。そう願っています。母の日に彼女を特別で愛されていると感じさせたいです。
それが今日の本質です。お母さんに大切にされていると感じてもらうことです。絶対に。毎日を母の日のように感じさせるべきですが、母の日を祝うために特別な日を設けるのはいいことです。同意した。これは私たちの生活の中で母親が果たしている素晴らしい役割について立ち止まって振り返ることをそして思い出させ周りにてくれます。母親がいない人にとっては思い出を思い出し祝う機会です。それは美しい感情だ。ジョン。母の日は反省と記憶の時間でもあります。この日を最大限に生かして人生で出会った素晴らしい母親たちに愛と感謝の気持ちを伝えましょう。絶対に、ジョン。素敵なお母さんたちに母の日おめでとう。第18課学生自治会に参加したことはありますか？アンナ、学生組合に参加したことはありますか？はい、ジョン。大学時代は学生組合に所属していました。それは面白い。学生自治会はどのような活動をしているの？学生組合は懇親会、ワークショップ、募金活動など様々なイベントを開催しています。ワクワクしそうですね。学生自治会の主な目的は何か？主な目的は学生の利益と権利を代表し、擁護することです。学生自治会は学生団体とどのように席割っていますか？学生組合はミーティング、調査、公開フォーラムを通じて学生と交流し、フィードバックを収集し、懸念事項に対処しています。そのため、学生の声を聞くためのプラットフォームとして機能します。絶対に。学生に集団的な発言権を与え、彼らの考えや懸念を行政に伝えます。それは重要です。学生自治会のメンバーはどのように選出されるのですか？メンバーは通常、学生が希望する候補者に投票する民主的な投票プロセスを通じて選出されます。学生自治会には特定の組織がありますか？はい、学生組合には通常、会長、副会長、会計、および様々な学生グループや学部の代表者がいます。学生自治会に参加するメリットにはどのようなものがありますか？学生自治会に参加することで、リーダーシップスキルを磨き、プラスの影響を与え、強力なネットワークを構築することができます。それは貴重な経験のように思えます。学生組合にはどんな学生でも参加できるの？はい。通常、どの学生も学生自治会に参加して、その活動やイニシアチブに貢献することができ学ます。生組合が直面している課題はありますか？課題には、多様な意見の管理、学生のニーズの調整、イベントのロジスティクスの調整などがあります。学生はどのようにして学生自治会を支援できるのか？学生は組合の活動に参加したり、アイデアを共有したり、様々なプロジェクトにボランティアとして参加したりすることで、組合を支援すそれることがは素晴らできます。しいです。学生が積極的に関わり、大学での経験を形作ることが重要です。絶対に。学生自治会は、学生がキャンパスのポジティブな変化に影響を与えるためのプラットフォームです。学生自治会に参加したいと強く思っています。共有してくれてありがとう、アンナ。どういたしまして、ジョン。それはやりがいのある経験です。きっと違いを生むでしょう。レッスン19、節電のコツはありますか？アンナ、節電のコツはありますか？はい、ジョン。
エネルギーを節約するには、いくつかの簡単な方法があります。電力使用量を削減するために最初にできることは何ですか？まず、照明や電化製品を使用していないときはオフにすることから始めます。これはエネルギーを節約する簡単な方法です。日中に自然光を使うのはどうですか？まさに、カーテンやブラインドを開けて日光を取り入れると、人工照明の必要性を減らすことができます。検討すべきエネルギー効率の高い電化製品はありますか？はい、エナジースター評価の高いエネルギー効率の高い電化製品を選択すると、電力消費量を大幅に削減できます。電化製品を購入するときに賢い選択をすることが違いを生む可能性があることを知っておくと良いでしょう。もう一つのヒントは、待機電力の使用を防ぐために、電子機器のプラグを抜くか、スイッチ付きの電源タップを使用することです。それを心に留めておくよ。待機電力は見過ごされがちですが、それでもエネルギーを消費します。エアコンの代わりにシーリングファンを使用することも節電に役立ちます。これは、特に温暖な気候の時には素晴らしい提案です。暖房システムについてはどうですか？サーモスタットを冬には数度低く、夏には数度高く設定すると、エネルギーを節約できます。それに応じてサーモスタットを調整し、それに応じて快適に過ごせるように服を着ます。電気を節約するもう一つの方法は、可能な限り温水ではなく冷水で衣類を洗うことです。これは簡単な変更で、エネルギー消費量に違いをもたらす可能性があります。LED 電球のようなエネルギー効率の高い照明オプションも検討する価値があります。LED 電球は長持ちし、消費電力も少なくて済みますよね。はい、従来の白熱電球に比べてエネルギー効率が良いです。節電のために採用できる一般的な方法は他にありますか？はい、自然換気を利用したり、家を適切に断熱したり、電化製品を定期的にメンテナンスしたりすることは、すべて省エネに貢献できます。それらは素晴らしい提案です、アンナ。節電は環境と私たちの財布の両方に利益をもたらします。絶対に、ジョン。エネルギーを節約することは誰にとっても有利な状況です。これらのヒントをすぐに実装し始めるつもりです。共有してくれてありがとう、アンナ。どういたしまして、ジョン。すべての小さな一歩が重要です。節電のために自分たちの役割を果たしましょう。レッスン20、私たちの大学がいかに素晴らしいか気づきましたか？アンナ、私たちの大学がとても素晴らしいことに気づきましたか？はい、ジョン。キャンパスとその施設には本当に感銘を受けました。建物はモダンで手入れが行き届いています。そして、キャンパスの敷地は美しく手入れされています。リラックスできる緑地や庭園がたくさんあるのが大好きです。教室は広々としており、最新のテクノロジーが備わっています。図書館も素晴らしいです。本や資料の膨大なコレクションがあります。私も同感です。勉強や研究には絶好の場所だ。大学のスタッフはフレンドリーで、いつでも助けてくれます。それは本当です。彼らは私たちの大学での経験をさらに良くします。カウンセリングやキャリアガイダンスなど、様々な学生サービスが提供されていることに感謝しています。必要な時にサポートが受けられるので安心です。また、
キャンパス内の課外活動やクラブにも感銘を受けました。彼らは私たちの情熱を追求し、志を同じくする人々と出会う機会を提供します。大学では年間を通じてエキサイティングなイベントも開催しています。はい、これらのイベントはキャンパスに活気に満ちた魅力的な雰囲気を作り出します。大学は学生間のコミュニティ意識を本当に育んでいます。絶対に。それは歓迎的でインクルーシブな環境です。このような素晴らしい大学の一員になれたことに感謝しています。私も、ジョンココでの時間を最大限に活用して、忘れられない思い出を作りましょう。間違いない、アナ。私たちの大学での経験は大切にすべきものです。